おはようございます。のりちゃんでございます。今日はですね、前回話していたこととちょっとね、やっぱりね、教育ルネッサンスの方、昨日の記事ちょっとね、紹介したいんで、これやっていきまーす。はい。言うてもコロナちょっとつながりなんですけれども、前回ですね、新宿の街がどうもね、クラスター発生源になりまして、これ東京の問題だってみたいなことね、菅さんが言ったとかいうことをちょっと紹介させてもらったんですけども、この夜の街、新宿区で、何が起こったのか、現実的には何が起こって、コロナが発生してしまったのかっていうね、クラスターが発生してしまったのかということをね、ちょっと取材してきてくれてます。はい、読売新聞です。はい。で、今日もね、これちょっと使ってね、いろいろね、色塗ってますけれども、まさし君っていうね、これ仮名なんですけれども、まあ、22歳の子がですね、まあ、九州からね、やってきたと。東京で働き始めたんですけども、まあ、残念ながらちょっと続かなかったと。そこでですね、勉強して、まあ、スキルを磨こうということで、専門学校に行こうとしたと。が、アルバイトしてお金を貯めてたんですけど、まあ、そうはいうものの、なかなかたまらないというところで、ホストクラブにならないかというね、お誘いがあったと。で、まあ、このホストクラブ、うん、普通のアルバイトと何が違うのかというと、寮を用意してくれると。で、この寮っていうのが、まあ、3LDK で、まあ、5人で住むところらしいんですけれども、家賃ね、まあ、3万、で給料15万、まあ、12万が手取りということになるんですけれども、まあ、それでもね、お金、出費がね、東京で、ね、住もうとすると、かなりね、普通の1DK でも結構な金額になると思うんですけども、まあ、3万円住むということでね、まあ、頑張って働いていたんですけれども、まあ、このように、ご時世、コロナがやってきましてですね、まあ、クラスターがちょっと発生してしまったと。はい。で、まあ、取り沙汰されたのは、そういう営業店、風俗店とか、そういうホストクラブとかって、密になるところで、実は、起こってしまったんじゃないのかということだったらしいんですけれども、実は、それもあるんですけれども、寮生活、こういう 3LDK で住んでる寮生活です。生きてる人たちがコロナにかかったということをね、ちょっとこう取材してきて紹介してます。はい。そういう人たちがね、たくさんいるとところですね。やっぱりこう店長さん曰く、こういう風な形でお金を持ってない若い子たちがたくさんいて、でホストクラブを運営していくのに絶対若い子たちがいると。でもお金持ってないから、やっぱり寮というのはね、やっぱ欠かせないんだということでね、ちょっと締めてます。はい。で、まあ、全国でもね、いろんな大学とか寮生活してる人たちが、まあ、コロナウイルスに感染してしまってですね、クラスターが発生したということは、まあ、皆さんの聞き及んでいることだとは思うんですけれども、まあ、なかなかですね、まあ、お金のね、ちょっとね、裕福な子たちはですね、まあ、ちょっと控えて家に帰ってこいよとかね、そういうこともちょっとできるかと思うんですけども、いろんなね、事情を抱えてですね、カバン一つで東京に出てきた人たちっていうのはね、やっぱ帰れるに帰れない。で、どうやって生きていこうかといったら、やっぱりホストクラブ、寮のあるところで仕事しないかんということで、うん、まあ、なかなか複雑なちょっと社会問題になってるなと思ったりします。ひょっとしたらね、こういうことっていうのは海外でも今起こってるんじゃないのかなと。移民のね、多い国とか、やっぱりたくさん貧困層があるんですけども、たくさん密になって生活している人たちがたくさんいるんじゃないのかなということを、まあ、ちょっと想像できるというような感じですね。はい。これ、まあ、こういった情報っていうのはね、ニュースとかでも、多分ね、テレビとかでもやってるんじゃないのかなと思うんですけれども、まあ、僕が大事なことにしてるのは、まあ、自分でね、こうやってまとめて自分の意見にしていくと。で、自分に対してやっぱ責任を持つということですね。人のせいにしない。あの人があんな風に言ったのに、こんな風に言ったのにっていうんじゃなくて、自分の情報で自分でちょっと責任するのに、まあ、新聞役に立つんじゃないのかなと思って、ちょっと宣伝してみました。まあ、そんな感じですね。はい。まあ、そんな感じで、今日ね、天気がいいんで、まあ、張り切ってね、街中で、今日は集金業務頑張ってますんで、もしね、見かけたりとかしたら声かけてみてください。嬉しいんでね、喜びますんで。そんなこんなんで、またお会いしましょう。それでは。